こんにちは。お金さんの皆様お元気ですか？私はお元気です。ご結婚のゲスト自国をします。私はティンティリチャと申します。ティンと呼んでください。よろしくお願いします。毎日9時から12時まで本当の授業があって13時から16時まで漢字の授業です。1週間に2回ボンボンの試験や漢字の試験を受けます。体操が終わったら歌を歌います。授業が終わったら掃除をします。それから友達と一緒に魚焼きを食べます。皆様、お体に気をつけお仕事を頑張ってくださいね。私は頑張ります。今月のゲスト、自国は以上です。最後まで見てくれてありがとうございました。